子供と見れば侮る。被災者への配給品で私腹を肥やす行為は犯罪だ。アリグ様の分はお屋敷に。相変わらず卒がないな、お前は。中抜きか。ご主人様。なんだ小僧。中抜きしたのか。中抜きしたのだな。子供が偉そうに。我々だって苦労してるんだ。それなりの見返りをいただくのは施す者の特権というやつだよ。その通りです。は？